どうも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 さてさてとよいしょ。柔らかく新しくなってんな。お、できてますね。昨日だか今日だかに確かエアラックの更新がありまして、それでね、2101から最新が今2102ですね。2102の方に更新しました。今さっき更新して大丈夫そうですね。今入ってるから OK。ちょっと待ってくださいね。後輩さん、いいっすね。やそれとちょっと困ってることがあって、それ調べても出てこなくてさ、時間あったら教えてもらってもいい？どんなことだろう、どんなことなんだろう。よし、今日は27日かな。27日だよね。どんなことなんだろう。あー、これか。27フェブ、これかな。後輩さん、ディスコードにやってるあるよ。オッケーオッケーオッケー。ちょっと待ってねー。これですな。じゃあちょっと待ってね、後でもう一回見えるね。RJBB RJTT。後輩さん、ほい。RGG ですね。名古屋が折れたねと。ゴルフがない。あった。
BBTTGG SF で227よしよし試合が76クルーズは350だけどそんなに行きたくない。ミンドリクエスト リパーチャーが中層レフト、監査ワンリパーチャー、えい、ちょっとチャートを見たい。どれだ。これか。関西ワンディパーチャー。なら A4 レフトの監査は仕事か。後輩さん、ご視聴誠にありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッド、ボタン、よろしくお願いします。そして概要欄のフォローもよろしくお願いします。後輩さん、妖精さんのディスコードが完成いたしました。ディスコードではみんなでワイワイガヤガヤ楽しくやっております。後輩さん、フラシム持ってない方でも大歓迎。おばあさん、あざす。引き続き、昨日に引き続き、ありがとうございます。コアから、ヤンキー33。ヤンキー71。おばあさん、フラシム持ってない方でも大歓迎。参加方法は概要欄のディスコードという欄よりよろしくお願いします。皆様のご参加お待ちしております。あざす。ありがとうございます。お待ちしております。これで大島 VOR、 はい、大島 VOR から、アライバルが大島1ブラボーアライバル。
22ですね、ILS22 RNAV でもいいけど、大島ワンブラボー、大島ワンブラボーはライバル。ノーバイヤー、ノートランジション、大丈夫そう。よいしょ、したらアクティベートセカンダリ、よいしょよいしょ、重さが、パックス155、155、よし、162、165、39。
よし、キデッドゼロ。オッケーだね。1031050@13 1031よし、よし。後輩さん、そういえば無事に事後無事に治ったよ。お、おめでとうございます。そりゃよかった、よかったよかった。何が原因だったんだろう。ケースな。Ground to cockpit. Tow is driving up. コウパイさん、なんだろうね。ね、もう治ったからよし。うん、よかったよかった。うわ、めっちゃ綺麗。
items in their upright and left position. Your camera and items stowed and out on my fully lowered. This is flight 478 taking you to Chicago. 2 hours and 53 minutes of flight time. Good morning. Welcome aboard. Oh, start. Okay, all doors and hatches are closed. Ready to connect. Hey, yo. So connected and bypass pin inserted. Release parking brake. Hi, before start checklist cockpit preparation completed. Gears relocation in the rear completed. Windows doors beacon. Windows doors beacon. スラストレバーアイドルラダートリム00000005 Starting pushback and you may start engine. また ANA の流しておきましょうかね。 ANA Inspiration of Japan If you will take on flow, OK Starting number 2ご搭乗ありがとうございます。 Welcome on board. これより機内の安全についてご案内します。 May we have your attention for the following safety instructions. 手荷物は座席の上の物入れまたは前の座席の下に収納してください。 Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. 脱出の妨げとなるため通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。 For a smooth evacuation, nothing should block the aisle or exits. 離陸着陸の際は座席とテーブルを元の位置にお戻しください。 Return your seat and table to the original position during takeoff and landing.ベルト着用サイン点灯中並びにお座りの間は常にシートベルトをお締めください。 Please keep your seat belt fastened whenever you are seated. 外す場合は金具の片方を持ち上げてください。 To unfasten, raise the flap. 携帯電話などの電波を発する状態にある機器はご使用になれません。 Electronic devices emitting radio waves cannot be used on board. 電波を発しない設定に切り替えていただくか電源をお切りください。 Switch them to airplane mode or turn them off.機内は通路を含め禁煙です。化粧室でのタバコは航空法で禁止されています。電子タバコもお控えください。Smoking and the use of e-cigarettes is prohibited in the cabin, including in the aisle and lavatory. 次に非常用設備をご案内します。We will now explain the emergency equipment. 酸素が必要な状態になると酸素マスクが降りてきます。 Oxygen masks will drop down when necessary. マスクを強く引き寄せ鼻と口に当てて呼吸してください。 Pull the mask firmly towards ナンバーワンスタートしないと忘れてた。 Mouth and breathe normally. ゴム紐を頭にかけ長さを調整してください。 Put the elastic band over your head and adjust it by pulling the ends. 緊急の場合は乗務員の指示に従い衝撃に備える姿勢を取ってください。 In an emergency, brace for impact. 安全のしおりをご確認いただきご自身の姿勢を確かめてください。 You can check your brace position on the safety instructions card. お近くの非常口をお確かめください。
Please check your nearest emergency exit. 脱出の際には経路と非常口を示す明かりが点灯します。 Emergency lights will guide you to the exit. 乗務員の指示に従い行動してください。 Remain seated and wait for instructions. 脱出時の撮影は禁止です。 Photography is prohibited during evacuation. 手荷物は一切持たずに脱出してください。脱出の妨げやスライドを破損する恐れがあります。 Leave all baggage behind as it may hinder evacuation or damage the slide. ハイヒールは脱いでください。スライドを破損する恐れがあります。 Remove high heels too well as these may damage the slide. スライドを使用する際は両腕を前に伸ばし上体を起こして滑ります。 Put both arms out, sit up straight and slide down. 援助する場合はスライドの横に立ち体を引き起こしてください。 Help others up to their feet. 立ち上がりすぐに飛行機から離れてください。 Move away from the aircraft immediately.救命衣は座席の下または横にあります。 A life vest is under or beside your seat. 袋から取り出し背当て布を後ろにしてかぶります。 Slip the life vest over your head. 両側の金具を前の留め金にかけ左右に引いて締めます。 Fasten the buckles and tighten the straps. 非常口または翼の上で前の引き手を強く引いて膨らませてください。 Inflate the life vest at the door or on the wing by pulling the red tabs down. 膨らみが足りない場合は両側のゴム管を吹いてください。 If you need more air, blow into the tubes. 座席ポケットの安全のしおりをご覧ください。 Please look at the safety instructions card in your seat pocket.ご質問がございましたら、客室乗務員にお尋ねください。If you have any questions, please contact a cabin attendant. よし、こう。RJ、ブラボブラボ。よいしょ。A4 レフトですね。コンフィグノーマルチェックと。
165 okay. So take off checklist, flight controls checked, flight instrument あ、待って、アフタースタートアンチアイスつけてねえや。アンチアイス、イカムセータス、ピッチトリム、ラダトリムキー。フォーテイクオフチェックリスト、フレコンチョルチェックト、フレイテイスメント、ブリーフィング、フラップス、チュー。ビヨンビアルビア、ルルルル、チェックした、フレックステンプ39。イカムメモ、キャビンアドバイザー。カメモンチェックチのブルーエコフラム24レフトコンファームでキャビンアドバイス TCAS TRA エンジモンセレクターノーマルパックスはそのままキーレッツゴの街ですかね。よし、そしたらバチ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 ンバチン、混ぜた。よし、そしたらね、お待たせしました、お願いしまーす。よし、クロノスタート、パクベキリリース、スロットル50、パクベキリリース、マンフレックス39 SRS ランウェイ、オートスラスト、オートスラスト、ブルー。100 knots. Gopai-san, ro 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 ラストクライム、
ストップ。オートパイロットエンゲージ。アフターテイクオフチェックリスト、ギアアップ、ラップスリトラクテッド、パックスそのまま、バロレフセット、ワンデルワン、ワンデルスリーワン、キー、アフターサーチェックリストコンプリテッド、ライトクリア、今日は昨日よりもちょっと短いフライトかな、やっぱり偏西風のあれで。お、関空があるぞ、関空が。ちょうどぐるーっと回ってきた感じですね。お、明石海峡橋、あれが明石海峡橋ですね。あの辺が大阪の町だ。わかる人いますかね、あのなんか変な卵みたいな、卵を真っ二つにしたみたいな建物。僕はわかんないです。あ、この橋とかも有名そうだけど。ああ、この橋、なんだろうね、これ神戸かな。はい、1万フィート、ランディングライツオフ、ウィングライツ、大阪のビル群ですかね。あー、曲がってちょっと見えん。観覧車もあるわ。あと、あのなんかなんかなんかいろんな建物わかんねえ。
ん、なんか揺れてる。音量下げます。なんかあるね、山の上に。うわあ、気持ち悪い、揺れた。はい、トランジション、スタンダード。この辺もなんか面白い建物いろいろあっていいっすね。うお、うん、よい。河野レモンさん、遅くまでご苦労様です。お、ご苦労様です。ご苦労様です、というかありがとうございます。どうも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 。ですね
ポパイさんのなんか言ってたのはどれだったかな。ちょっと待ってね、今見ますね、ディスコ。ふいふい。エアポートビヒカルズね、持ってないな。悪い。どんな感じのやつだっけ。どんなやつだったかな。ビヒコル。どんな。スペルがわからん。ビーブこれかな。エスペル。あ、サムのやつか。はあ、はあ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 、はあ、はあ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 。わり。これはね、使ってないっすな。OK ですね。しょうがない。すんませんな。エアポートビーカルズは持ってないでございます。お、河野レモンさんね。入ってくれましたね。サーバー。あざす。お、これか。ポパイさんの買うとか言ってたやつ。お、買うのか、買うのか。買うのかな。新しそうなやついいですな。買っちゃいましょうね。もちろん買うよね。もちろん買うよね。なるほど。うん、なんかやばいなこれ。やばい感じっすね。しゃあない。しゃあないっすな。
ックスデルテさん、ハロー。Hello. Thanks for watching.I'm flying over Japan from Osaka to Tokyo by Airbus A321.関空はね、でもね、一応大阪関西だから関西さん、関空派関西じゃない？ただね、そう、でももしね、海外の人だったらね、結構ね、わかんないんだよ、関西って言っても大阪って言った方が場所的に一応大阪だからね。そうそう、海外の人は大阪の方がしっくりきたりするからね。そう、関西って言おうかと思ったけど、関西は関西なんだけどね、ピンとこない人が多いから、一応後輩さん、なるほどね。そうそう、大阪って言ってあげた方がね、ああそこかってなる人がね、多いと思うんだよね、多分多分関西の方がパッと来る人はどうなんだろうな、いるのかな、いてもおかしくないけどね、どうなんだろう。後輩さん、関西だと関西、インテアナチョナルって言うけどね。そうだね。大阪の方が分かりやすいかもね。うん。わら。大阪関西だから一応。うん。よいしょ。後輩さん、そして河野さん、ご参加誠にありがとうございます。ありがとうございます。どうもどうも。ああ、エム。しかも絶対これ見えてないよね。すごい邪魔でしょ、これ。やっぱり。やっぱりな。申し訳ない。いや、でもな、難しいな、これ。よいしょ。てか近くない東京。後輩さん、知ってたけど今何の問題を解いてるん？今科学だね。科学解いてるというかね、ノートを書いてる。冷たい、寒い。後輩さん、偉い。ちょっとね、試験前だから、やってないけど、大して。全然できてないけどね。あー、眠い。
後輩さん、俺の部屋エアコンついてないから今日めちゃくちゃ寒い。あれね、部屋のエアコンつけてないんだけど、あれつけてる。ストーブっていうか、電気ストーブをね、足元に置いて温めてる感じかな。エアコンはね、つけなくても割と俺の部屋は高いよ。夏は涼しく、冬は暖かくの。割となんかいい部屋。ただ座ってると足がね、冷えるからね。後輩さん、ムスフス熱？わら。ムスフス熱は、彼ですね。噂のイケボさんです。噂のイケボフライトさんですよ、それは。フライトさんはね、パソコンが高いみたいだから。僕のもね、あったかいけどね。後輩さん、俺寒いのに温めもしないでいたから一度チアノーゼ起きて倒れたことが。笑。何したんねん。それやばいな。後輩さん、手先とか紫色になって震え止まらなくなってね。わら、やばかった。それはやばい。よろしくない。後輩さん、まあ急いで親が病院連れてって点滴とかいろいろやって回復した。まあまあまあ、軽度ならね、よかったけど。よし。さあ、そろそろ降りていこうか。近いなぁ、ほんとに。後輩さん、ちなみに中2の夏はエグかった。わら、猛暑の中で3時間ぶっ続けで運動やったもんだから熱中症に。なるほど。後輩さん、わら。なるほどなぁ。よし。ということで、俺とディセンドールと TT さん、マジで近いな。ちょっと近すぎるよ。後輩さん、いろいろ悪い伝説持ってます。わら。なるほど。大島ワンブラボーだよね、確か。
大島ワン。ブラボー。大島ワンブラボーの、エクスペクトナーナーナー。もう早すぎる。アプローチ。アイレス22かな。羽田のアティス。0-0-1-0 OK。 テンパーチャー0-5 デューポイントマイナス4。今日1-0-3-4モツメター3-0-5-4 1-0-3-4。今日の月見ました？スノームーン。やばいよ、今日の月。あ、見てなかった。テンパーチャーが。1-0-3-4のテンパーチャー5。ビューポイントマイナス4。テンパーチャー5。ウィンドウ020W。020W10N。エシオンハイド235ね。で、お、降りてきた降りてきた。パスが降りてきましたね。スラストアイドル2000ドルとナブ235ヘディング222ローカルダフリケンシー1081。オッケーですね。ニトロで5000フィートになってますかね。ニトロで5000フィートになってるかな。ニトロで5000フィート OK。 そこでキャッチしますね。キャプチャーするので、もう5000フィートまでね。あぶね。 OK。 コウパイさん、フライトチャマの3000人記念フライトの予約が。お、なんだそれ。あー、アンチアイス切り忘れてた。もったいねもったいないかと押してしもうた。レフトクリア。コウパイさん、あー、うんぴー、うん、うんぴー。トランジション1034かな。お、1034 02010。合ってないね。 OK。 シートベルトも切り忘れた。
まあいいか、まあいいか、音で切ろう。髪の毛切りに。いいですね。俺も行きたいな。やっぱ早めに降り始めておくとパスがいいっすな。あー綺麗。もうソロ高速に触れる長さになってきたから高速が厳しいんじゃ。高速か、なるほど。やっぱあるところあるんだな。なるほどね。Q2 に降りるので、ブラボー8、ブラボー5くらいで降りるといいな。レフトからもうちょっとしたら、おっと、そうなんだ、そんなに短いんだ。はあ、なるほど。ライトのなんかモッドも入れて、ライトも自分で調節してめちゃくちゃ綺麗にしたからね、ナイトライティング、あのなんつうの、外のあの夜の街明かりをこんな感じで綺麗な感じにしたので、いい感じでございますね。フィードも230ノット1万3000フィート守ってますね。いいとこなんだけど、お風呂に
あ、じゃあ、行ってらっしゃい。おはざまーす。どうもどうも。行ってらっしゃい。ライトクリア。見てないけど。やっぱ綺麗だな。レフトクリア。レフトクリア。
レフトクリア。めっちゃ綺麗。やばい。めっちゃ綺麗だなこれ。うわーやばい。はい、じゃあランニングライトです。
スカイツリーが見えてるね。あれスカイツリーですね。ほぼ見えん。あれ東京タワーか。東京タワーかもしれん。わかんねえ。レフトクリア。FPS のせいで全然進まないので上向いて進みを速くしますね。こういう裏技もあることにあります。
越えてって上向く、これがこれでもいいですね。レフトクリア、スカイツリー、あー怖い、重てえな羽田、重てえなマジで、びっくりするわ。ローカライザープッシュ、ローカライザーキャプチャー、アプローチプッシュ、グライドパスの下行っちゃったな。
と。その風はやばいね。待てー、何がこんな重たくしてんだ。やっぱライトかな。とりあえずスカイツリーあるからしゃべっとったか。久々にここ通ったからね。フライドスロップキャプチャーしてた。やだん。ああうるせえな。チェックス。キャビンアドバイズと。158だから163かな。162か。ラップ3。スポイラームド。アメタンフですね。よし、ビファランチェックリストコンプリテッドかな。ラップ3。チェックス。オートパイロットディスエンゲージ。Landing. 知らず。いきます。あ、めっちゃこっちまで来ちゃった。止まっちゃうじゃないかい。
ほんと羽田重い。ということで、このちょっと重さは問題っすな。ちょっとタクシーしながら設定いじってみますか。
ジュリエット入りましょうね。なんだろうな、この重いのは。あ、動かないかと思った。あ、そういうことか。なるほど。はい、パークブレーキセット。 APU 回ってるね。 OKOK。 あー、長かった。疲れたけど到着ですね。ちょっとウェイトします。
ということでですね、本日はちょっと遅くなりましたが、関空から羽田、昨日の復路ということで飛んでまいりました。ちょっとね、羽田周りが重くて時間がかかっちゃいましたね。コンピューターの方の重さの問題でということで、まあ、少し時間かかりましたが、最後まで、ご視聴いただきありがとうございました。それじゃあね、今日はこの辺で終わろうかと思います。それでは、ご視聴ありがとうございました。また次回ちょっと開くかもしれませんが、またね、よろしくお願いします。じゃあ、おやすみなさい。さよなら。